やあみんな、私はジョンだ。今回もフィギュアを紹介していくぞ。今回紹介するフィギュアはこれだ。グッドスマイルカンパニーからアクトモードルミです。今回が初めての美少女フィギュアのレビューということでね、いかに自分がこの子を可愛く写せるかが課題になってくるんですけども、ま、早速紹介していこうと思います。それでは行ってみよう。よし、まずはパッケージから見ていこう。パッケージにはルミちゃんが写っているな。自分はこの子を見た時、アズールレーンの綾波を思い出した。それで衝動買いしてしまった。そして上の方にはルミちゃんですね。右もルミちゃんとでかい武器が、もう反対側の方にはイラストの方のルミちゃんですね。で、後ろには簡単な説明が載っています。はい、箱の中身はこのようになっています。こっちにルミちゃん本体で、組み立て説明書とルミちゃんの説明書ですね。黒いやつ、これが、まあ、武器、つまりプラモデルですね、が入っている箱だと思われます。じゃあ早速先に武器から作っていきましょう。あれから約1時間が経ちました。やっと完成しました。かなり大きいんです。でランナーの数もまあまああったんですけども、組み立て自体はそんなに難しくないです。ただこの巨大武器にするのにかなり時間かかりました。この槍なんですけども、こういう風にもうそれぞれ武器が合体している状態なんですよ。例えるならば、あのファイナルファンタジー7アドベントチルドレンのあのクラウドの持っていた武器ですね。あれも合体してるやつなんですけども、これは一つ一つ剣が合体しておりまして、このように分解して合計10本の剣と一つの槍ができるようになってます。はい、こちらがルミちゃんです。まあ、グッドスマイルカンパニーなんでね、まあ、安心のクオリティっていうのを感じますけども、それでは各部それぞれ詳しく見ていきましょう。まずは頭部ですね。頭部にももちろんこの首のところにジョイントが入ってますので、こういう風に上げ下げをできますし、問題なく回転もできますね。360度ぐるっとで、髪の毛とここの耳はボールジョイントになってますので、このように難なく回転させることができます。耳もですね、360度ぐるりと、反対側も同じですね。顔はこんな感じです。次は胴体です。胸の部分、ジョイントパーツが入ってますので、こういう風に上げ下げすることができます。腕も難なく両手ひら上げて上にも上げることができます。ただ服の大きいので頭にぶつかってY 字型に上げることが限界のようですね。肘は90度曲げることができます。反対側もですね、90度に曲げることもできて、で手首にもジョイントありますので、またここで角度をつけることができます。袖もですね、回転することができますので、まあある程度はまたアクションポーズ取らせるときに角度調整していい感じになると思います。下半身の方ですね、まずここの太ももを回すことができます。膝も90度長く曲げることできますので、足首もですね、ある程度は自由に上下左右にも動かすことできます。反対側も同じですね。太ももを回して、膝も曲がって、足首も曲げることができます。コートの部分なんですけども、こちらもジョイントついてますので、上げ下げ、そしてまた向きを変えて後ろの方へやったりとかもできます。ただ回しすぎると、こちらですね、コートについているここの紐の部分が取れますので要注意ですね。あとは後ろのところですね、ここもジョイントパーツついてますので、上げたり角度を調整して左右へ動かすこともできます。反対側も同じですね。で、尻尾はここの部分は回転させることしかできません。ただここ付け根のところですね、付け根はジョイントパーツありますので、まあ、ここの黒いところがぶつかる限りは上げることはできますが、尻尾が重いのですぐにダランと下がります。ただ左右は角度つけれますので、付属パーツがですね、こちらの表情の笑顔の顔が一つと叫び顔が一つと、手首パーツが
このようになっています。全部武器を握るパーツですね。それでは先ほどの武器とかも使ってアクションポーズを取らせていこうと思います。まずは太刀を使ったアクションポーズですね。兜割りのポーズを再現してみました。まあ、兜割りっていうのはあのモンハンワールドから追加された太刀の必殺技で、これでドドドドドッとモンスターを切っていくんですけど、まあ、やっぱり太刀といえば鬼神回転斬りかこの兜割りかなというイメージがあったので、兜割りのポーズ撮ってみました。ただこれね、ポーズ撮らせるときね、ここの袖、これがとても邪魔です。もうこの武器の持ち手ですけども、これがすぐにぶつかるんですよ。ですので、まあかっこいいポーズは撮らせることはできます。まあデザイン自体はね、かなりこの子いいので、案外どのようなポーズ撮らせてもかっこよく見えるんですよ。でこの顔も目もちゃんといい感じにプリントされてますので、本当にポーズ自体はかっこよく映ります。ただポーズを撮らせるまでが大変っていう感じですね。でちょっと次はこの体験を使ってですね、ポーズ撮らせてみようと思います。やはりね、体験といえばタメ切りですよね。初代モンハンの時はよく自分は体験を使ってました。もう力こそパワーっていうより、体験が一番使いやすかったかなっていうような感じで使ってましたね。まあ今動画とかで見てみると片手剣の方が普通に強かったらしいんですけども、もうリオレウスとかも黄色の切れ味でガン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 弾かれながら、まあなんとか倒したかなっていう記憶はあるんですけども、やはりね、体験といえばタメ切りですよね。初代モンハンの時はよく自分は体験を使ってました。もう力こそパワーっていうより、体験が一番使いやすかったかなっていうような感じで使ってましたね。まあ今動画とかで見てみると片手剣の方が普通に強かったらしいんですけども、もうリオレウスとかも黄色の切れ味でガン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 弾かれながら、まあなんとか倒したかなっていう記憶はあるんですけども、まあ、やっぱこの子どんなポーズでも合いますね。ただこれ両手持ちさせるのにかなり時間かかりました。これ握らせるだけでもう10分ぐらいかかってます。ポーズは取らせにくいですね、とても。ただ決まった時はかっこいいです。ただ取らせるまでが大変というフィギュアですね。最後、笑顔といえばやっぱりドロップキックかなと思いましたので、ドロップキックのポーズ取らせました。うん、表情もまた可愛いですね。やっぱりこの子デザイン自体は本当にいいですよ。今回の紹介はいかがだったでしょうか。まあ初めての美少女フィギュアのね、まあ、レビューということで、ちょっと正直下手なところもありましたけども、まあ今回のこのルミちゃん、いいところはまずはデザインですね。人それぞれだと思いますけども、まあ、自分はこういうデザイン大好きですね。で表情もかっこよく、そして可愛くですね、どんなポーズを取らせても、まあ、かっこよく見えたり可愛く見えたりできるところがいいですね。悪い点としてはですね、まずポーズを取らせるのが難しいかなって思いますね。前も言ったんですけども、ここの袖が武器持つ時にぶつかって、結局両手持ちとかも難しくて、ですので、まあ、まずポーズ取らせが難しいというのと、まあ、あとは可動範囲ですかね。やっぱりもうちょっと肘が曲がってほしかったかなっていうのも思いますし、でもまあ全体的に見たらこれはまだいいフィギュアですよ。もうどんなにポーズトラスが苦手でもね、まあこの子自体も可愛いので、もうどんなポーズ、いやポーズ取らせなくて もういいかなって思うんですよ。まあそうですね、また機会がありましたらこういった美少女フィギュアとかプラモデル紹介してみようかなと思いますので、興味のある方はまたご視聴していただけると嬉しいですね。それではご視聴ありがとうございました。